こんにちは、神くんです。これを食べればあなたも園芸長寿になれます。今回はニンニクを育ててみたい方、ニンニク料理が好きな方、ニンニクの簡単な育て方を知りたい方、秋に家庭菜園やってみたい方、園芸をとことん楽しみたい方、ニンニクはスーパーで買うものと思っている方ほとんどだと思います。ただこの神くんガーデンチャンネルをご覧の方にはニンニクは育てるものと認識していただきたいなと思います。自宅で育てたニンニク、これはスーパーで買うニンニクとは別次元ほど美味しいニンニクになります。むしろそこに気づいてほしい。そしてこのニンニクは園芸初心者でも簡単に栽培することが可能です。ただこのニンニク育てやすいとは言ったものの、やはり多少の知識テクニックが必要になります。ほったらかしでは育ちません。またニンニク、園芸店やホームセンターで販売される時期っていうのが決まっています。これを逃すともう買えません。というわけで今回は皆さん大好きなニンニクの育て方、品種の選び方、テクニック、これを園芸初心者の方にも分かりやすく実演実物にてご説明していきます。私は20年間総合園芸専門店に勤めており、ようやく園芸長人になれました。そもそもこの園芸長人、なぜ長人なのか、皆様ご存知、名作筋肉マンから来ています。主人公である筋肉つぐるはニンニクを食べることにより巨大化することが可能な長人なんです。超人にニンニクはなくてはならないアイテムの一つなんですよね。まあそれはさておいて、ニンニク、皆さんご存知、ものすごいパワー、パンチがあるお野菜です。その香り、味だけで食欲が2倍にも3倍にもなります。また需要競争効果もあり、毎日毎日パワフルに生活することができます。もうこってりラーメンに入れたら最後元のラーメンが食べられなくなります。まあ、ただこのニンニクパンチが強いだけあってお口が匂うと言って嫌う方もいるかと思います。ただ今の時代マスクは必需品です。マスクが何とかしてくれるでしょう。そんなニンニク、よくスーパーで見るニンニク2種類あるのご存知でしょうか。大きく分けると国産品か輸入品、この2つです。そしてこの値段の差がものすごくあります。3倍から5倍ぐらいあると思います。なので、あ、国産ニンニクもいいけどもうこんなに高い値段出せませんというところで輸入品を買うことが多いと思います。私もその一人です。ただこのニンニク、国産品と輸入品、実は段違いぐらいに味と香りが違います。もう別次元っても言っていいでしょう。ただ値段が高くて買えない、ここに落ち着いてしまいます。だが本日からは大丈夫です。この国産ニンニクをご家庭でたくさん栽培収穫することが可能になります。ニンニクを上手にたくさん育てるためのポイント、大きく分けて3つあります。1つ目は品種選びをしっかりすること、2つ目は植える場所に気をつけること、3つ目、花を咲かせないこと、この3つです。ポイント1番目、品種選びをしっかりすること。まず家庭菜園やる場合、何か大きなカテゴリーで皆さん選ばれるかと思います。例えばトマト、ナス、ピーマン、キュウリ、ジャガイモ、はい、この辺を植えてみようかっていうところで種類選びをすると思いますが、実際のところ園芸店ホームセンターではその種類の中に品種というものがたくさんあります。例えばトマトでいうと大玉系の桃太郎、ミニトマト系のアイコ、皮が薄いプルルンとかっていう性質です。まあスーパーとかで行くと、例えばトマトなんかには品種名がついて販売されることありますが、例えばキュウリとかナス、カボチャ、品種名を歌ってるところあんまりというかほとんどないかなと思います。なのでナスって大体こんな味、ピーマンって大体こんな味、カボチャって大体こんな味、まあそんな認識だと思います。ただこれ品種によって全く別次元ぐらい変わることがあります。ニンニクで言えば国産というと青森のニンニク、まあ大体これが一番流通あるんではないでしょうか。ただこの青森産の品種を植えればしっかり育つのかといったらそうではありません。実はニンニク栽培の基本はあなたの環境に合っているニンニクの品種を選ぶこと、まずこれが第一優先です。ここを間違ってしまうとせっかく植えたニンニク大きく育ちません。逆に言うとあなたに合った環境の品種を使ってもらうとよりたくさん、より大きなニンニクを取ることができます。また家庭菜園なら無農薬で栽培することも可能です。賢くあなたに合った品種選びをしてください。ポイント2番目、植える場所に気をつけること。このニンニク少し他の野菜と比べて特徴があります。これが収穫までの期間が結構長いっていうところなんです。だいたい一つの野菜に対したら植えてから収穫が終わるまで、まあだいたい約半年もないかなぐらいだと思います。ただこのニンニク植えてから収穫するまで約9ヶ月から10ヶ月ぐらいかかってしまいます。植える場所を間違えてしまうと春のお野菜ができなくなります。
またお野菜によくある連作障害、これもついてきます。連作障害とは同じ植物を同じ場所で育て続けると障害、病気が出てしまいますよっていう症状なんですが、このニンニクはヒガンバナ科というグループになります。このグループ全体に連作障害がかかってきます。同じグループでいうと玉ねぎやネギやニラ系、あと科は違いますがアスパラガス、これにも連作障害がかかってきます。長期間確保できる場所プラス連作障害、これを意識して植える場所を選んでください。ポイント3番目、花を咲かせないこと。お野菜大きく分けて花を咲かせていいお野菜と花を咲かせてはいけないっていうお野菜があります。特に夏野菜系統はお花を咲かせていいお野菜グループになります。いわゆる花菜類といって地上部に実ができるお野菜たち、これらの系統は花を咲かせてからそこに実をつける、こんなような特徴がありますので、花をつけていい、むしろ花をつけないと実がならないグループです。ただこの花菜類以外に葉菜類、根菜類っていうグループがあります。葉菜類、何かというと葉っぱを食べる植物たちです。キャベツやレタス、白菜、ほうれん草、このような植物たち葉菜類と呼びます。また根菜類っていうのは土の中に実ができる植物たち、例えばジャガイモ、人参、大根、ごぼう、これらを根菜類と言います。この葉菜類、根菜類たちは花を咲かせてしまうと収穫ができなくなります。具体的には葉菜類、葉っぱを食べる植物たちは花を咲かせることでもう葉っぱが出なくなります。硬くなります。またキャベツのように丸まる植物は丸まらなくなります。そして根菜類、土の中にできるお野菜たちは花を咲かせることで実が大きく肥大しなくなります。花を咲かせる理由っていうのはいろいろありますが、この品種選びで大事なのはなるべく花が咲かないような品種を選ぶ、これも一個ポイントではあるんですが、このニンニク実は花を咲かせないようにするために品種選びっていうのはできません。ほとんどのケースで花は咲いてしまいます。ではどうするか。ニンニクの場合は花芽が出たら切ってください。これ花を咲かせてしまうとニンニクはしっかりと収穫ができません。また花を切ってからしばらくの間置いておく、これもポイントなんですよね。焦って抜かない、少し特徴を知っておけばニンニク栽培は簡単です。というわけでここから先はニンニク実物を用いてもう少し深掘り、また実演の方もしていきたいと思います。では早速いきましょう。はい、というわけでニンニクの回です。よろしくお願いします。純平さん、お願いします。さて来ましたね、ニンニク。はい、大好きでしょ。美味しいっすよね。美味しいですね、はい。ただね、このニンニクは種類があって、実際食べてるニンニクっていうのはもう本当に偏ったものしか食べてないので、はい、いろいろな世の中にニンニクありますってことで紹介をしていきたいと思います。その前にですね、まずニンニク、実ができますね、はい、これが土の中に出ますと。で、元は何かって言ったら球根です、はい、じゃがいもみたいな。ニンニクってこう丸いじゃん、はい、で中がこう一個一個分かれるじゃん。分かれてます。そう、一個一個を分けて植えると出るみたいな感じ、はい、これ、品種紹介をやっていくんですけど、その前にポイント3番で言った花を切るっていうところ、花芽がビューって伸びてきてパカって開くんですよ、はい、知ってる人はお花で言うとアリウム、ギガンジウムとか、なんか同じような、系統になるんですけど、そんなような感じでビューって出て、ナメック星に咲いてる花みたいなのが咲きますと、はい、でこの花を咲かせる前、ビューって伸びてきたそこをパツンと切るんですけど、この切ったところが、はい、いわゆるニンニクの芽です。スーパーとかで売ってるじゃないですか。ありますね。ニンニクの芽として食べることが可能なので利用価値が高いっていうところ、そこも、はい、あとはニンニクで聞いたことあるかもしれません、葉ニンニク。ああ、葉ニンニクありますね、はい、ひろちゃんちのすき焼きで出ました。あ、ではよく売ってますね、はい、そう、葉ニンニクも実は球根ニンニクのから取れますというところなんですけど、これね、葉っぱも取れて茎も取れて実もできる、めっちゃ美味しいやん、思うじゃないですか。気をつけてほしいのは葉ニンニクを取るとニンニクがしっかりできません。あ、そうなんですね。そうなので割り切ってほしいです。実を取る場合はニンニクの芽は漏れなくついてきます。ただ葉ニンニクを取る場合は出てきてすぐの若い芽を切っちゃうので、そっから先に出てくる葉っぱっていうのが数がまず少なくなっちゃうっていうのと、栄養がなくなっちゃうので球根が肥大しないっていうケースになっちゃうんですよね。なのでやったー葉ニンニクだーみたいな感じでバーって切っちゃうと、いや結果おおできんかったやんみたいな感じになるので、あくまで葉ニンニク用で作るか、もう取る用に作るか、はい、これを分けるっていうのもちょっと1個ポイントとして覚えてください。というわけで品種紹介いきましょうか。まずですね、買ってきましたスーパーで、
はい、ニンニク、まあ、市場調査が必要やん、やっぱり、はい、どんなものが売ってるのか、こちらです。じゃん、来ました。だいたい1個売りっていうぐらいのニンニクと、はい、まあ、3個とか10個入りみたいな、はい、感じで売ってると思います。これが簡単に言ったら国産品、こっちのネットに入ってるのが輸入品という差なんですけど、これ値段がね、べらぼうに違うわけ。ニンニク買う？あんまり買わないか。チューブとかが。そうだね、はい、よく買う方は分かってると思います。このニンニク1個358円で売ってました。これはあ、ちょっと高い感じですね、うん、高いでしょ、はい、だいたい300円以上はします。青森産って書いてありますね、これ中国産、3玉で128円。国産の3分の1 3分の1全然違うですね。全然違うんで、まあやっぱこっちってなっちゃう。たくさん使うとか家族たくさんいるよってなったら、まあとりあえずこっちだなみたいな、値段だけで見て買っちゃうみたいな感じなんですけど、まあ実は全然違いますよと。これがね、ニンニクの特徴はまずは大きいか小さいかっていう問題。はい、サイズ、サイズ、この玉のサイズじゃないんですよ。玉のサイズはね、言ってもそんな変わらないと思う、はい、ここのサイズ、まあ若干一回り大きいですけど、はい、違うのは中の肉の部分ですね、はい、この部分、ほら中華さん、これ小さいんよね。小さいというか、まあこれが普通だと思ってる方もいると思いますけど、うん、こんな感じね。じゃ国産品、あ、でかい、でかい、ほら、うん、これぐらいの差がありますと。 1.5 倍ありますね。もう2倍ぐらい違うの、ね、ほら、はい、こんだけ違います、実際のところ。で、まあ、大きさだけじゃなくて味と香り、これが、あと見た目も違います。見た目ね、国産の方がみずみずしくてちょっとうっすらとした黄色、うん、で輸入の方がちょっとね、比べるとすごく分かるんだけど、ちょっとみずみずっぽくない、うん、香りも味も抜群に国産の方がいいんですよ本当は、はい、なので使う用途によりますけど、これは、はい、うん、どっちかいい悪いではないんですけど、ここぐらい違うってことだけまず最初覚えてください。というわけで、販売があるニンニクの球根の方の紹介いきたいと思います。まずは1番バッター、まあ、これは外せないっていう球根です。こちらです。ボン、来ました。これはね、青森産、はい、ニューホワイト六辺ニンニクとかホワイト六辺とか口六辺とか、まあいろいろ言われますけど、これが、まあこれっていうわけじゃないですけど、青森産のニンニクってスーパーに売ってるやつ、まあ、出しちゃおうか、これがいわゆるこの品種とか、はい、青森産の種ニンニクっていうところで、もうブリップルやん、これ種だけ見てもでっか、ほらでっか、ムキムキしてみようか、はい、六辺っていうことは一玉の中に六かけら入ってるってことね、はい、これ一個これよ、でっかもうさっきのスーパーのやつがいい例だまあ大人と子供というか、はい、大人と赤ちゃんぐらい違うでしょ。違いますね、はい、っていうところで、このホワイト六辺とかニューホワイトとか青森産のこの大きい系のニンニクっていうのは料理界隈ではもう一流品と言われてます。一級品、一流シェフとかはもう指定で買うみたいですね、うんうん、やっぱ青森産のホワイト六辺とかニューホワイトが欲しいっていう、まあ、それぐらい保証付きですっていうところです。ただちょっと気をつけてほしい点がありますと、はい、このホワイト六辺よくスーパーとかで買うし、食べて、あ、これめちゃくちゃ美味しいわ、作りたいわって結構人気があるんですけど、団地、はい、暖かい地方ではここまで太らないです。どちらかっていうと痩せてしまう。寒い地方向きの品種なので、関東よりも西側とか暖かい地方は育たないこともないんだけど、適してはいないかなと思います。まあ、寒いところでしっかりと太るっていうところと、暑いと病気が出やすくなっちゃうっていう特徴がある品種なので、まあ、覚えておいてほしいのと、まあ、ニンニクの芽っていうのも出ますと。でニンニクの芽も、まあ、そこまでね味にパンチがない、まあ、美味しいは美味しいんですけどソフトな感じで。ニンニクの芽ってねスーパーで売ってるピーンって立ってるやつが多いんですよ、うんうん、でもこの辺だと寝ちゃう、こうやって寝たりグネってなったりちょっと短めになっちゃったりとかっていうところで、ニンニクの芽として使えないことはないけど、まあ、やっぱりとこの実っていうのが重視な品種だと思います。まあ、ただ寒地、寒い地方ではもう抜群に
美味しくなりますのでっていうところで、寒地向けの代表品種だと思ってください。はい、続きましていきましょう。これスーパーながらいきます。スーパーで、まあ、輸入品中国産って言われているもの、まあ、これらも種としての販売がありますと。で、代表的なのがこちらです。ビャン、三頭ニンニク。これは中国品種で、まあ、ここにももうバンって書いてますけど、団地向きの品種です。はい、はい、っていうところで、寒いところで育てると今度逆にできないっていう、はい、感じなんですが、これね、でもね、でかいんだわこれ。大きいですよね、玉が。はい、ほらさっきのと国産とも、玉だけ見たら大きさこっちの方が大きいぐらいですね。スーパーで売ってるやつはこんな感じでした。まあ、この種ニンニクが大きいのがただ単に。でもまあスーパーで売られてるっていうニンニクは三頭系じゃないかって言われてますんでね。はい、スーパー系はこちらです。鱗片がとはいえ、よいしょ、ちょっと小さめですね、やっぱりね、こういう感じ。はい、まあまあ大きいけどね、これスーパーのと比べたら。まあそうですね、うん、大きいですね。まあスーパーでも多分その小さい大きいで値段の差があるかもしれません。ただホワイトロッペン比べるとこんだけ違う。明らかに違いますね。明らかに違うね。はい、はい、っていうわけで、あの中華系のニンニクもあの種で売ってて、このニンニクの良さっていうのが結構ね、万能にいいんですよ。はい、味はもう皆さん大体分かってると思います。うん、まあ、ちゃんとしたニンニクの味というか香りもしますというところと、まあ、プラスして言うと、この三頭ニンニクは葉ニンニクとしても優秀に使えます。そしてニンニクの芽も結構しっかり出ますっていうところで、まあ、例えば敷地がある人はいいじゃん、たくさん植えれるから、はいはい、でもなんかこんなにたくさんいらんしなみたいな方がいたら、半分は葉ニンニクとしちゃってもいいかもしれない。うん、もう収穫まではしなくても、もう今度は葉ニンニク用として半分は植えて、半分は収穫用として植えるっていうことが、まあ、一つの球根でできるので、潰しがよく効くっていうところ、はい、あとやっぱ球根も、青森産のに比べたら安いです。3分の1ぐらい値段で買えますので、はい、三頭系のニンニク、団地の食、よろしかったら作ってみてください。はい、続いていきましょう。続きましても団地系できます。青森六遍負けていません。福岡から来ました、こちらです。博多八遍、博多、はい、博多から来ました、九州から来ました、はい、っていう、まあ、いわゆる団地系でも太りやすい品種というところで、球根のサイズはそんなに大きくないんだけど、この鱗片っていうこのあれがでかいんだよね、きっとね。なんか6片とか8片とか書いてあるけど、これはあの確実に6片とか8片ではありません、はい、平均してですね。こういうことなんですね。そうそうそう、なので中には 2球ぐらい前後すると思います、はい、これだと1、2、3、4、5、6、7、8、あ、ちょうどリンゴですね、はい、多少前後するのでちょっと覚えててくださいね、はい、あーでかいやん、でかいですね。これはね、一応種用なんで、あのちゃんとした球根だともうちょっとぷっくりとみずみずしくなりますんでね、もうちょっと大きくなるようイメージしてくださいと。で、これが博多、これが青森。でも青森でかいね。でかいですね、青森、うん、でもこれでも十分でかいですよ。はい、だってスーパーのこれだよスーパーこれだから、はい、で、この博多ペン、特徴的には毛とかね、原種系に近いんで、結構その香りと味のパンチ力があります。強めに出るっていうところと、ニンニクの芽としても優秀なものが取れるので、団地系で太らせたい方、こちら博多八遍おすすめです。はい、続きましていきましょう。まあ福岡出したらここを負けてられないっていうところできます。九州から来ました、こちらです。じゃん、くまモンニンニクくまモン、くまモンいますねくまモン来ちゃいました。くまモトさん最高、ラーメンに最高というわけで、熊本なのでやっぱ団地系です。こちらも玉の大きさがね、そんなに大きくないです。これ博多八遍よりもちょっと小さいかな、印象的には。こんな感じですね、鱗片がこんな感じですと、はい。で、この熊本ニンニク、まあ、とにかくねパンチ力があります、はいはい、そして純平さん大好き熊本ラーメン、はい、熊本ラーメンにはもう熊本ニンニク、はいはい、使ってます。なので、あの熊本ラーメンって食べたことある？まあ、要はあっちの
豚骨系ですよね。豚骨のこったり系なのかな、はい、もうやみつきラーメンみたいな、うんうんはい、もう堪能したい方はぜひともくまモンニンニク、パンチがあります。でこのくまモンニンニクもニンニクの芽がまあまあ優秀なものが取れますので、芽としての利用もまあ最適かなと思います。熊本ラーメン僕食べたことがないので、また九州行ったらちょっと本格的なやつ食べましょう、はい、そうですね、熊本行きたいですね。熊本行きたいですね。熊本ニンニクでした。はい、はい、続きまして一番、続きましては山口県、山口県、はい、から来ました。こちらのニンニクです。じゃん、赤丸ニンニク。はい、まあもう見ての通り赤いですね。これちょっと表皮が、そうですね、中はね普通です。はい、はい、皮だけ赤いっていう品種ですね。でこれまあ山口の方の伝統野菜みたいな感じで、昔から利用があるっていうところで、鱗片は小さいですね、大きくはありません。よいしょ、こんな感じ、ちょっと小ぶり、はいはい、これちょっと小ぶりなんですけど、味のパンチ力は結構あります。はい、なんでどちらかっても薬味向き、あ、薬味系、うん、はい、吸ってつけて食べる、あれや、カツオのたたきや。あー、なるほど、カツオカツオカツオのたたきヒロちゃん家で食べたら、はいはい、カツオのたたき向け、はい、たたき向けってわけじゃないですけど、あのような薬味として使うのにも最高、はい、最適。炒め物なんかにも良くて、香り付け炒めてもね、香りが抜けない、抜きにくいっていう特徴もあるので、パンチ力系をお求めの方はこの赤丸ニンニク。なんか後ろにすげえ健康食品の宣伝があるんだけど、ここに赤ニンニク毎日の健康にっていうなんかサプリメントっぽいの、なんかよく通販であるやつ、あるやつ気づかんかった、うわー、なんか営業してるまあまあまあ、でも健康野菜というところで、はい、でこれ山口県っていうとちょっと団地向けっていう印象なんですけど、まあ、実はね涼しい地方でもよくできますっていうところで、あんまり寒すぎるとあれなんですけど、冷涼地方、はい、の方にはこの辺作りやすい品種になりますので、おすすめです。さて続きまして、今度はちょっと離れたところから来ましたよ。沖縄から来ました。沖縄代表こちらです。ビュン、島ニンニク。はい、島国から来た、はい、そうですね、はい、沖縄の島ニンニク、名産小粒のニンニクっていうところで、もう顕著に小さいです。うわ、小さっね、これが小さいよ。中華ニンニクスーパーのがこれです。はい。もう一回り小さいね。そうですね。なので鱗片も小さいんですよ。ほら。ほらほら。ほらほら。ね。アーモンドサイズですね。本当にそう。アーモンド、アーモンドサイズ。うん。で、こんだけ小さいんで、まあちょっとどうなんかみたいな。はい。あると思うんですけど、パンチ力めちゃくちゃあります。なので香り付けとしたらもうめちゃめちゃ最高なのと、あとエスニック料理なんかにも結構合うというところで、これね結構ねファンがいます。いわゆるそのなんだろう、沖縄料理とか沖縄県のっていう味を再現したいっていうところで言うと、やっぱこれを使わないとっていうところで、やっぱ島ニンニクのその名指しというのかな、リピーターっていうのが毎年毎年必ずいます。一回食べると、まあ、すごく癖になる、やみつきになるような味、香りをしております。特徴的にはこれやっぱ沖縄なんで団地系なんですけど、他の球根よりも早く取れます。だいたい3月とか4月にも取れちゃうっていうタイプの品種なので、まあ、早く収穫したいっていう方はこういうの向いてるかもしれない。他のは早くても5月とか6月とかになっちゃうので、2ヶ月ぐらい早く取れる、はい、これが特徴的です。ただこれニンニクの芽って出るんですけど、かなり短くてひ弱なしか出てこないので、まあ、こんなに小さいんで、ニンニクの芽としての利用って考えると、まあ、ちょっとしにくいというか、まあ、できないと言ってもいいでしょう、まあ、あんまり期待しない方がいいかなっていう品種です。はい、じゃあいよいよ最後ですね。最後の品種こちらです。ビヨン、ジャンボジャンボニンニク、ジャンボ来ました、はい、ジャンボニンニクです。まあ、これどこまでジャンボかっていうと、もう桁違いにジャンボです。はい、はい、こちら2球入りやりましたんで、はい、2球入り、はい、これが1かけら、え？これ1かけら1かけらこれ1かけらバカでかいですね、これでかそう、これが鱗片なんですよ。
これがあのスーパーで売ってるニンニクです、はい、の何個 12,3 入ってるんですよこれ、はいはい、これ一つ、はい、っていうあのジャンボサイズのニンニクがありますと。でこのジャンボニンニクも特徴的にはジャンボですね。ジャンボがゆえに香りとかがすごくマイルド、なので薬味としたらちょっと使いにくい、このまま食べるっていうかな、はい、食材としてホクホクするので食感が結構柔らかくて美味しいっていうところと、はい、匂いがあんまりないのでたまにね無臭ニンニクっていう形で売られたりすることもあります、はい、うん、それぐらいちょっと弱い、うん、ただ栄養価に関しては結構普通にありますんで、需要競争とか肝機能アップとか体力回復とかまあいろいろ効果はありますんで健康にはいいですよっていうところなんですけど、ちょっと気をつけてほしいのが一辺がこれなので、これがだいたい4つか5つぐらいになるんですよ、はい、そうこういうふうに固まって、なのでもう拳台ぐらいですね、まあ、簡単に言ったら、うんうん、男性の拳ぐらいのができますと。ってなると通常のこの辺の小ぶりの品種、小ぶりというかまあ通常サイズと比べて株間間を結構広く取らないと、通常みたいに植えちゃうと大きくならなくなっちゃう、なりにくくなっちゃう特徴があるので、ちょっと余裕を持って育ってほしいなっていうところで、これ団地向けの品種で他のニンニクの品種に比べて圧倒的にニンニクの芽が素晴らしいです。はい、ニンニクの芽がジャンボニンニクはとにかく太くてまっすぐビューンっていうのが立ちます。なので食べ応えもあるしちゃんと香りもあるしっていうところで、ニンニクの芽の価値としたらジャンボが多分一番いい、最高にいいかなっていうふうに思いますんで、まあ、その辺期待してもらってもいいかなというところで、大きさ広さに余裕がある方こちらのジャンボを使ってみるのもいいと思います。はい、では続きまして地植え、路地植えの方を説明していきたいと思います。まずは連作障害の方からいきましょうか。はい、はい、連作障害っていうのが、まあ、家庭菜園とかお野菜作られるとどうしても出てきてしまうというところで、まあ、ニンニクもずっと同じような感じにやっていくとどうしても出ちゃうっていうところがあるんで、まあ、ローテーションをするというか変えていくっていうところが必要になってくるんですけど、逆にねこのニンニクとかネギ系の植物っていうのは一回植えると根っこにつくね微生物っていうのが、抗生物質を出す微生物が結構つくんですよ。はい、はい、抗生物質ってまあなんかね病院とかであるじゃないですか、はい、処方されますよね。そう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 、なんで逆に言うと他の植物を育てた後にネギ以外のやつね植えてもらうと、その抗生物質出す微生物たちが前の植物たちに植えたことによって出てくる病原菌ってやつをやっつけてくれるっていう効果があるので、はい、他のグループとローテーションしていくとすごく土壌が連作になりにくくなります。今度なんでネギはダメです。はい、ニンニク植えた後に玉ねぎ植えるとか普通の一本ネギ植えるとか、そういったものを外せば、例えば夏に夏野菜作るやんすか、はい、トマトとかキュウリとかこの辺の後に玉ねぎ入れてもらうと土壌があの連作障害になりにくい土になります。逆にニンニクを植えますと、植えて来年取ります、取り終わった後に例えば春でも取れるんですけど秋にも取れるっていう品種がありますと。キュウリとかナス系は春先に植えるっていうのも植えれるんだけど、秋に取るように夏に植えるっていうのが可能なんです。なのでニンニクを取り終わった後にこれらを植えても OK みたいな。はい、うん、あとね、まあおすすめはウリ科。はい、うん、特にねキュウリ系の後と先どっちかでもいいんですけどにニンニクネギ類植えといてもらうと、キュウリで出やすい青枯れ病とか立ち枯れとかつる枯れ病、はい、この辺をニンニクが防ぐっていうことをしてくれますので、あの非常に相性がいいっていうところでセットとして考えてもらってもいいかなというふうに思います。でこれからの時期ちょうど秋ですね、始まります。じゃん、いちご。はい、実はこのいちごとニンニクの組み合わせめちゃめちゃいいです。このセットは後に植えるとか先に植えるんじゃなくて同時コンパニオンプランツっていう形で植えておいてもらうと、まあ、ニンニクの成長はもちろんなんですけどイチゴの生育が良くなります。はい、はい、ニンニク植えることによって花付きが早くなるので通常に植えるよりも長く取れる、あと比較するとねニンニクと植えた方が実がでかくなるみたいっていう効果があるので、ちょっとコンパニオンプランツで畑のサイズが小さい、いろいろ作りたいっていう方はこのセット結構おすすめですということを覚えてください。さて
では早速植え付けの方なんですけど、畝がありますと、だいたい普通の通常ジャンボ以外ですね、まあ、ジャンボはちょっと特別でかいので通常でいきますね。通常の品種だとこの1つ1片ずつ、よいしょ、分解してもらう、これですね、はい、が間隔的には15センチから20センチぐらい開ける。まあこれは畝のサイズによって変えてくれればいいです。できればちょっとね、畝を作ってもらった方がいいね。地面よりもちょっと上げてもらって、排水性良くしてもらった、こういうお山の畝作ってもらって、これをだいたい15センチから20センチぐらいの間隔、株間ですね、取ってもらえばいいので、まあ、これぐらいの、どうこれ50センチぐらいだったら、この辺の2列3列ぐらい、こういう間隔で離してもらえば一個一個ちゃんとできますというところなんですが、ここでちょっとポイントがありまして、ニンニクの植える鱗片ですね、これ球根、この皮、これしっかり取ってください。これをつけて植えるのとつけないで植えるのだと収穫の量が、量というかサイズが全然違います、はい、実は。あと病気になりにくくなります。皮を剥いた方が、そう、はい、実はこの皮から出てくる芽に菌がつく、皮からの、はい、っていうことがあるので、実は、ね、この殻はいらない、はい、ちゃんとムキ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 でね、ちょっとね、ここの上、はい、ここのが成長の成長点になるわけね、はい、ここ傷つけちゃうと今度これはこれで生育悪くなっちゃうので、頭てっぺんは特に気をつけてください、取るときに下からこうやって剥いていく方がいいかもしれない。こうやって、はい、できれば薄皮も取ってあげた方が本当はいいですね、はいはい、でもまあ傷ついちゃうぐらいだったら、まああんまりやらない方がいいので、うん、あんまりこう爪でガリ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 やってさ、球根を傷つけない程度、うん、取れる範囲でしっかり取って、上向きですねこれは、はい、でだいたいこの上に5センチぐらい土がかぶればいいので、植え付けてザッと5センチ、はい、これで OK です。はい、はい、であとですね、もしできるのであればマルチ、はいはい、黒いマルチみたいなやつをバーッと敷いてもらって、穴を開けてこのように植えていくっていうことをすると、球根が来年の5月か6月まで取れませんので、漏れなく草がねどんどん生えてきちゃう、雑草が、あったかくなっちゃうんで来年で、雑草防止とか、あと冬の寒さよけ、霜よけみたいな感じになるので、まあ、黒マルチみたいなのを貼ってもらうと、まあ、その辺が回避しやすいのかなというふうに思います。まあ、なくても別に栽培はできます。ここを覚えておいてほしいですね。で、植え付け終わった後の管理、まあ、ここだけちょこっと言います。これ球根は追肥っていうのを必ずしてあげた方がいいので、肥料をあげますと。で、肥料のあげるタイミング、これがあります。収穫までに大体2回あげてもらえばよっぽどいいと思います。そのあげる時期が、まあ、植え付け時期にもよりますけど、大体11月から12月の年内に一発入れてもらうのと、年明けた2月の中下旬ぐらいから3月ぐらいにもう一発、はい、この2回肥料を上げてあげることでニンニクがバーッと太ってますと。やっぱこれが6片になるんで結構力いるんですよね、はい、うん、なんで栄養分がない土地だとやっぱり一個一個がしっかり育たないっていうところがあるので、まあ、特別肥料っていうのはこだわらないんですけど、例えばまあこういうね、これは有機化成っていう配合肥料ですね、有機質と化学肥料のもの同時に入ってるみたいなものっていうものを使ってもらうと、まあバランスがいいっていう感じですかね。あんまり極端にお花向きとか葉っぱ向きっていう肥料を使っちゃうと球根がしっかり育たないので、バランスが取れたりするね、はいはい、ものを株の近くに入れちゃうと障害が出やすいので、はい、あくまで株の周り、周り、はい、うん、まあ、マルチ敷いた場合はマルチの上でもいいです。ビニールの上でもいいです。上でいいです、はい、上でも水がかかったり雨が降ったりすると溶け出してちゃんとこういったところに入ってくるようになりますので、直接こう当たっちゃう方が良くない、はい、うん、この畝の横でもいいです、サイドでもいいです、こういうところでも、はい、とにかく近くにまかない、はい、ちゃんと効きますので、場合によっては1個から芽が2本出てくる場合があるっていう場合は1個だけ残して大きい太い茎
もう一本出てくる若い茎はできればちょっと押さえてもらって株をで入れてもらってバキッと折ってください。折れます、簡単に。一本を残して育てる、はい、これだけできればニンニクの収穫っていうのは初心者の方でもできます。はい、というわけで畑パターン終わりました。続きましてプランターですね。鉢植え栽培でも簡単にニンニク栽培することができますので、まあ、ベランダでもできますというところの植え付け方なんですけど、まあ、これ実は、ね、至ってシンプルです。はい、今言った畑バージョンのプランターバージョンにしていただければいいので、間隔もサイズも大丈夫なんですけど、まあ、なぜやるかっていうと、やりたいから。おー、やりたいから、はいはい、植え付け最近やってないんでなるほど、はい、簡単なんですけど、ちょっと植え付けの方だけやりたいのでやらせてください。はい、はい、でプランターですね。プランターはどちらかというと長方形のプランターの方が効率的。うん、うん、丸いプランターだとちょっと植えにくい感もあったりする。あと場所を取っちゃう、丸いから。長方形だとちょっと隅に置いておいたりとか、角取りやすいのでっていうところで長方形サイズをお勧めしますということで、今回はこちらですね、ベーシック、これ45型かな、はい、そうですね、45センチプランター、これを使いたいと思います。さあやりますか。すっごい久しぶりですね。すごい久しぶりちゃったな。土はこちらです。じゃん、なんかすごい初々しい感じがある。いや、どうやって出してたかなと思っておっちゃん培養土、はい、行きましょうか。おっちゃん培養土を、まあ、培養土なら何でもいいです。はいはい、特別野菜の土とか使わなくてもお花用でも全然いけますから、はいはい、で、まあ、今回はこのまま行きたいかなと思います。はい、特別なんかブレンドをしなくてはいけないっていうこともありませんので、よいしょ、このまま行かないよ。行かない、忘れてた、チャラーン久しぶりに出てきました。これをやっとかないといけないでしょう。これはやっといた方がいいな。元日です。はい、はい、ただね、この元日を上げるっていうところで、まあこの商品に限ってもそうなんですけど、元肥料ってほら見てもらうと分かるんだけど、肥料分が結構偏ってるんです。お花専用にできてるんで、リン酸分が異常に高くて、実際問題欲しい仮分っていうところ、根っこを肥大させるんでニンニクは仮が欲しいんだけど、仮分少ないですですね。なので初期肥料としたらいいんですけど、ちょっと追肥は追肥でしっかり上げてほしいなと思います。草はだったら多分まあいいかなって言っちゃうんですけど、太らせる場合球根を、はい、ちょっとこれだけだとモンタリンかなっていう感じがしますね。とりあえずでも初期肥料としては入れといて、こうしたことなんで入れましょう。はい、入れ方があります。はい、持ってこのままこう入れる、三流、三流、大概の人がやるつまんでこう何気なく入れる、これ二流。はい、二流、形まではいいでしょう。うん、一流は違います。一流持って、一流、うおー、来たねー、本家本家いいっすね。めっちゃ気持ちいいわ、はい、本家のね、はい、僕学びはねずっと練習してるから、はい、毎回進化してるから、はい、落ちるところを当てる初期バージョンは、はい、結構僕ここで当ててるのね、これぐらいで、はい、違うのこれ本当は。超一流クラスになってくると、はい、当てる位置も手首、そうなんこんなところから当てちゃう、はい、こんなところから当てる、こういうふうに、あ、そういうことか、滝のように、はい、ここの上を流れるような滝のように落とす、指先が軽く、うん、これでも難しいよ、はい、結構みんなね最後ねこの最後の手までこう美しいっていう、はい、ここまでできたら一流。おさて気持ちよくなったところで、気持ちいい気持ちいいね、ニンニクパーティーだぜやっぱテンション上がるね、テンション上がりますねこれ、爆上がりだわ、はい、早くいろんなもの植えてぇぜここの場所じゃないとさ、はい、打ち負けれんのよ。あ、そうですね、そう、今個人でやってるけど家でこれやったことないもん、はい、なぜなら散らばるから周りを気にしちゃう、そう、ここ気にしなくていいのよ、もう超気持ちいい。やっぱ時期がやっぱ夏場だとあんまりこう植え付ける機会も、ね、作業が植え付け植え替えが、ね、そう少なくなっちゃうので、うんうん、抑えられてます。
はい、というわけで、プランターに入れますと、はい、これは鉢底石いらないタイプね。すのこがあるタイプは鉢底石いりませんっていうタイプなんで、はい、もうこのままダバッと土入れてもらって結構です。じゃあ、はい、ここまでやったら種ですね。種が欲をかいてね、あんまりこう入れすぎると品種にもよるんだけど、これ6片なんですよ、はい、なんでこれぐらいにはなる1個が、はい、うん、なのでプランターで45型だと多分4つぐらいですね。これぐらい、はい、ここがぐるーっと輪片できますので、まあ、ちょっと狭いかなみたいな感じはありますけど、はいはい、球根自体はちゃんとできると思いますので、プランターでも楽しめますと。で、上向きでツルツルにしてもらって、あとはもうかぶせる土をざっと、優しくソフトに、うんうん、あんまりこれガーってやって身を痛めちゃいかんでね、優しく入れてあげたら、あとは水、お水はたっぷりあげましょう。はい、下からねぐーっと抜けてきたら完成です。はい、で植え付け終わりましたと。でなったら、まあやっぱ太陽の光がしっかり当たる場所に置いておいてもらうのと、水はしっかり乾いてからあげればいいので、球根ってもともとそんなに弱くないので、あげすぎると今度中で腐る可能性がありますんで、まあ最初しっかり乾いてからたっぷりとあげるようにしてみてください。はい、というわけで今回のカーメクチャンネルはニンニクを特集しました。よかったかな、参考になったかなと思います。ぜひともグッドボタンの方よろしくお願いします。あと、あなたの秋の家庭菜園ありましたらいろいろ教えてください。カメくんガーデンチャンネルではこのように園芸初心者がご家庭でとことん楽しめる植物の栽培方法をお伝えしていきます。チャンネル登録まだの方、よろしければチャンネル登録お願いいたします。この後は大好評の余談です。おまけトーク余談です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。さて、ニンニクですね、はい、皆さん大好きニンニク、なんか植えてほしいなと思いますけど、はい、まあ、ニンニクって言ったら青森県なんですよ、はい、大産地なので、スーパーの国産ニンニクはほとんど青森じゃないかなっていう感じぐらい、もうブランド化されてるみたいな感じなので、ご存知ではご存知かもしれないんですけど、多分これはご存知じゃないかなっていうネタを持ってきました。はい、はい、ニンニクの産地、青森県でもまあいろいろ作ってる地方がありますと。その中でめちゃくちゃ怪しい村を見つけました、僕。村はい、はい、ニンニクの産地のいろいろ各所あれども、はい、この村言いましょうか。信号村っていう村があります。信号新しいに、はい、ゴー、ふるさとの里って書くか、はい、ふるさとのゴーって感じですね、はい、今日って感じで書きます。信号村っていう村があります。これ青森県の南部にある村なんですけど、ここがね、この産地がめちゃくちゃ怪しい。怪しい、はい、怪しい。まずね、多分知ってる人はおお、そうだなって思うんですけど、ほとんど知らないと思いまして言います。怪しさ満点のこの信号村、調べると検索すると一発で出てきます。このフレーズがキリストの墓伝説っていうのが出ます。怪しいでしょ。怪しいですね。これをもう村ぐるみでやってるんですよ。はい、キリストの墓があるんじゃないか伝説っていうのがあるんですよ、この信号村には。キリストは実はこの亡くなってから日本に運ばれて、はい、そこに埋められたんじゃないかっていう伝説 の、 場所がある、信号村に。うわ、都市伝説っぽいですね。でしょ。でウィキペディアで僕調べたんですよ、信号村、はい、こんな謎を迫るみたいな感じ、はい、出てきました、謎がいっぱい。信号村の名物、はい、ご当地もの、はい、何があるか、はい、キリストラーメン。おお。キリストラーメンってさ、めちゃくちゃじゃないですか。しかも個人商店じゃなくて、はい、村としてだよ、はい、キリストラーメン売っちゃってる、はい、しかもこのキリストラーメン、お値段がまあ多分場所によると思うんだけど580円ぐらいで、安いですね。で、はい、キリストラーメン見ると大体ラーメンの定番、はい、もう確実にここでしょっていうのはチャーシューあるじゃないですか、はい、チャーシューによって違うじゃん、なんかお店によって、うん、結構印象変わりますよね。そう、ジベ君も結構こだわりあるじゃん、はい、このチャーシューが美味しいと、はい、信号村のキリストラーメンのチャーシュー、なんと
輪切りにした山芋。チャーシューじゃないですよ。肉じゃないんですね。そう、なんで肉じゃないか聞いたところ、はいはい、キリストは肉食べないから。あー、そういうことですね。そういう無理くりだ。しかも超和風だしの、はい、和風ラーメン。これがもうキリストラーメンっていう形で信号村売ってますと。めちゃくちゃ食いたいっすわそれ。でしょ、はい、それに付け加えてキリストおでんとかあるんですよ。まあ、とにかくキリストつけちゃえばいいみたいな、はい、あとジーザスヒッツミっていう、はい、あのヒッツミって、はい、なんかこの辺地方だとあんまり馴染みじゃないんですけど、はい、まあ、いわゆるね豚汁みたいな感じ、はい、うん、の食べ物をヒッツミって言うんだけど、その上に今度キリストじゃなくてジーザスっていうのをつけちゃったの。ジーザスヒッツミ、ジーザスヒッツミっていうなんか必殺技みたいな、はい、あの汁物、はい、これもなんかご当地で作っちゃってるみたい。クソ怪しいじゃん。確かに。でそこのキリストの墓っていうのが本当にこうなんか一応あるみたい で、はい、でそこのキリストの墓の前にあのお店があって、うん、そのお店が掘ったて小屋みたいな本当に小さいなんか倉庫みたいなお店なんですよ、はい、そのお店の名前、キリストの墓にある店の名前、はい、キリストップっていうんですよ。で、はい、衝撃的なのがキリストップっていうロゴがあるんだけど、はい、ミニストップに丸っきし似てるんですよ。うわすごいですね。すごいでしょ。でそのキリストップの中に、はい、あのなぜかキリストップっていうそのロゴの商品がめちゃくちゃたくさんある、Tシャツとか、はい、ステッカーとか、はい、缶バッジとかキリストップ商品を売ってる中に、はい、なんとキリストの遺書手ぬぐいっていうのを売ってるんですよ。うわすごいですね。何でもひっつけてくるじゃないですかキリストの遺書みたいなのがバーって書いてあるあの手ぬぐいが、はい、遺書って書いてある封筒に入って売られてるんですよね。キリストップで、はい、もうね謎でしかないんですよ、はい、でこのキリストップ実際営業時間っていうのがあって、はい、これ気をつけないと言っても空いてません。営業時間が10時から3時までなんですよ。3時ってお昼、午後の3時、はい、10時から3時、まあ普通じゃないですか、なんとなく田舎だったらと思うじゃないですか、はいはい、書いてある文字10時から3時までなんて書いてあるの。10時からの10時かまで、はい、十字架って書いてあるんですよ漢字の、はい、キリストの十字架よ十字架ら3時までっていう、へダジャレを聞かせて書いてあるのと、営業日が日曜日しかやってない、はい、うん、まあここまではまあ許せるでしょ、はい、うん、まあまあダジャレかなみたいな、まあ、十字架か、ああまあまあキリストップね、ああキリストにかけてねみたいな。で営業日10時からよし行こうやないかと。そのキリストップの前のバス停があります。その前には水場商号っていうバスが通ってます、うんうん、なんでバスを使えば行けるんですよ、はい、キリストの墓とかキリストップまで行けるんですけど、このバスがなぜか日曜日だけ運休してるんですよ。じゃキリストップ行けないじゃないですか。そうキリストップは日曜日しかやってないのに、はい、バスは月火水木金土まで走っていて、はい、日曜日なぜか走ってないっていうすごい連携が取れてない。うん、そうですね、観光客にとったら、はい、あのやる気があるのかないのかわからんっていう、はいはい、謎の地域が信号村なんです、はい、で信号村がキリスト、キリストって言ったら十字架です、うん、十字架ね代表的な。で青森と言ったらニンニクです。十字架とニンニクを嫌う生き物がいますと、はい、これ何かドラキュラ。おお、ドラキュラ、はい、ドラキュラ、はい、十字架ニンニク嫌うじゃないですか、うん、で売り出したのがドラキュラアイスっていうのを売り出したんですよ、はい、このアイスがニンニク味、ニンニクアイスをドラキュラアイスとして信号村が出しました。これ結構話題になったみたいです。マジですか、ニンニクのアイス。そう、それをお取り寄せしました。すごい、お取り寄せ。お取り寄せ、すごい気になるもん。だってとりあえず成人1日1個までって書いてあるんです、はい、あ、食べ過ぎちゃよくダメなんですね。子供半分までって書いてあるんですよ、はい、めっちゃ気になるやん。いや、それどんな味かも一番気になるですね。でしょ、はい、でそのドラキュラアイスが数年前にパワーアップしました、
はい、何がパワーアップしたかって、その濃いニンニクアイスの中に黒ニンニクをぶち込んだドラキュラザプレミアムっていうアイスが出たんですよ。おお、それを手に入れました。すごいそれがこちらです。ドラキュラ十字架、ほらほら、かっこいい、かっこいいよね。かっこいいですね。これなんかね、グッドデザインとか、はい、なんかその年のアイスグランプリの金賞取ったみたいですね、これ。はい、なんでちょっと話題になったみたいですね。ドラキュラザスーパープレミアム黒ニンニクアイス、はいはい、これ結構高かったんですけど、1個結構するんですか、500円ぐらいですか。あ、でもそんなにしない、ハーゲンダッツぐらいじゃないかな、はい、言っても。うわー、ちょっと溶けてるかな。うわ、こんな感じ。ちょっと僕初めてです今日、はい、1日1個までっちゅうんで。はい、匂いはそんなします。あ、匂いはね、しない。しないですよね。匂いはしない。これね、まだまだ頑張りたいあなたへって書いてあるこれ食って頑張るよってことなんですね。間違いない、間違いない。ちょっと食べます。はい、黒ニンニク、あ、確かにちょっとなんかニンニクのかけらみたいな入ってるね、これ。色はだいぶなんかカフェオレっぽいですね。カフェオレ クッキーみたいなの入ってるこれ。はい、いただきます。あ、これは、はいこれは、はい、信号村、はい、あー、これね、はい、ニンニクの味かって言われると、はい、ニンニクの味感はない気がする、はい、ただものすごく変わった味がする、うん、あのね、美味しいかっていうと、はい、美味しくない。え？あのね、ニンニクの風味するんですか？風味しないと思う、多分。匂いもない。匂いもない、はい、なんで口には残らないんだけど、はい、めちゃくちゃ不思議な味がします。甘みはあります、はい、多分これ見てる視聴者さんも想像つかないと思いますよ。つかない、だって例えようがないもんあのバニラとか、はい、チョコとかそういう味じゃない、はい、全くコーヒーみたいな感じでもない。あ、全然違う。一応入ってるのは、はい、まあ、乳脂肪と入ってるんだけど、生クリーム、卵黄、卵白、卵白、うん、粉ニンニク、脱脂粉乳、黒ニンニク、水飴、これ想像してもらうしかない。おーって感じですね。うん、これはね、子供半分って言ったけど、はい、半分も食えんかもしれん。そうなんですか、うん、うわこれはね、はい、分からん。俺ちょっとドラキュラかもしれん。ドラキュラっすかえ、これ食って頑張れそうになります？でもこれレビュー見たんですけど、はい、食べてから時間で割ると体がめちゃめちゃ熱くなるみたいな。お、顔がホテルって書いてあったすごいすごい、なんかもうしかもこれ今日黒ニンニク入りだから、はい、俺今日頑張っちゃう頑張れそうですね。頑張っちゃう、はい、これ売ってるサイトがほとんどなくて、はい、まあ、一応概要欄貼っときますけど、はい、多分信号村行ける人も少ないと思うんで、はい、興味があればちょっと食べてみてください、はい、あの子供食べちゃいかんって書いてあったのでちょっと気をつけてくださいねこれ、はい、あと一応純平さんと真央さん分を買ってきてありますんで。おお、マジっすか、うん、嬉しい。ちょっと家でね食べ比べてみて、レビュー食べ比べてみて。レビューしますか。うん、ちょっと僕一人だとなんか伝えきれん。はい、あのね、例える味がないんよ、はい、これ、はい、確かに牛乳っぽいっていうのは牛乳っぽい、うんうん、いわゆるアイスみたいな、うんうん、まあ他の味が思い浮かばんけど、とりあえず全部食べちゃうこれ。はい、いろいろ調べるとさ、日本もおもろいね。青森行ったら絶対行こうね行きたいですね。ここまで行ったら信号村絶対行きたいですね。ね、あの、あと信号村に行った人たちのあのね、ブログがいろいろあるんだけど、はい、あれめっちゃ面白いあのあれ見てね、はい、なんかもう謎が深まるばかりで、ちょっとね、こう言葉で伝えても面白いかもしれないけど、はい、写真とか見るともっと面白い。へー、あの謎でしかない。なんかそれこそマツコの知らない世界とか出そうな感じじゃないですか。そうだね、もうキリストの墓っていう時点で怪しいもんね。怪しいですね、うん、でもちゃんと歴史としたあのニンニクのちゃんとした産地です、うん、多分青森の中でもね、なんとか町とかなんとか市とかって結構大きいところが産地だったりするんだけど、その村の中ではね結構
上位クラスですよ、作ってる量としたら、はい、うん、っていうぐらいしっかりとニンニク作ってますんで、あ、ここは問題ないけど、はい、ちょっとキリストップはちょっと疑惑があるかなみたいなっていうふうに思います。はい、はい、というわけで亀くんがアンデッチャンネルですね、まあいろいろなこう食に関わるネタいろいろ拾ってご提供していきます。今後ともよろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。